俺はファーレン様のプラチナムの騎士だ。君主の言葉は絶対、俺が逆らうわけがない。私も。俺ももちろん異論はねえ。やっぱりそうするしかねえだろうと思うしな。今回は全ての戦力が集結して戦いを挑むことになる。大きな戦い、総力戦だ。誰一人気は抜けねえ。詳しい話はまた後日、それぞれ自分が取りまとめている奴らへ話を通してから集まろう。お前、今日はすごかったな。しばらく見ない間に随分しっかりしまったもんだ。立派だよ。それに比べて俺はダメだな。いや、ダメだよ。俺はお前の幸せも何も考えずに、結局は自分を優先してお前を城の外へ連れ戻しちまった。お前をほっぽり出して結局自分の手元へ戻した。責任転嫁したとか調子のいいことを俺は言ったけど、結局これは俺の顔を通しただけなんじゃねえかって。それでは決行日を決めるとしようか。アパラシオン騎士団は打倒女王のために協力は惜しまないつもりだ。ああ、もちろんだ。今回の総力戦、全力を尽くす所存だ。おうおう、頼もしいね。今まで反乱軍だけでトレゾアへ乗り込んでいたからな。かの騎士団様方が協力してくれるなんて、これほど心強いことはねえよ。それじゃ、今回はあまり細かい作戦を練らずに各自臨機応変に動いてもらいます。ですが、たとえどんなことがあろうと絶対に達成しなければならないことがあります。決行日は1週間以内。女王が体制を整えてしまうより前に、できるだけ早いうちでなくてはいけません。やはり早いうちでなければならないのは確かだ。だがそれぞれ準備もあるだろう。ああ、アパラシオン騎士団のことなら心配ない。いつでも準備は万端だよ。プラチナム騎士団も再び一堂に会してからは毎日の鍛錬を欠かしていない。いつが決行日でも問題はないです。
そうだな。問題はうちか。三日くれ。その間にいろいろと次の戦いに備える。前回の戦いで怪我人も出ているでしょう。休息を取らなくてはならない者もいるはずですし、三日の猶予は適当だと思います。わかった。それじゃあその間にいろいろと体制を整えてほしい。ああ、そうさせてもらえると助かる。それとルピノ、もしよければうちの若いのにいろいろと教えてやってくれねえか。戦い、剣についてに決まっているじゃないか。ジャマード、よければ俺も力を貸すよ。それじゃあ、ああ、そうなるな。国の前でゾロゾロと集合なんてしていたら、あっという間に感づかれる。集合するにもさすがに人数が多い。時間を分けないと、大人数が一気に移動したら人目についてしまう。それでは日を分けるのはどうでしょうか。今日のうちにウチカープラチナムの騎士団、最後に反乱軍が合流をする。段取りは。あなたはどうするの。私たちが戦っている間どこへ。後悔はしねえな。何があっても。分かった。一緒に戦おう。と言っても君は援護に回ってもらうだけかもしれないが、今から剣術を教えても自分の身を守れるかどうかすら怪しいからな。今回はあなたの力も必要です。何せ城を、女王をよく知る数少ない人間ですからね。ええ、正直今回の総力戦には必要不可欠です。俺は元から連れていくつもりだったよ。だってか弱いお姫様を一人ぼっちで置いていくわけにはいかないだろ。でも心配すんなジャンヌ。怪我？そんなこと俺がさせねえよ。死ぬのだってなしだ。こいつは絶対に俺が守る。だからっていざという時にこいつを守るために作戦を優先しないってわけじゃねえぜ。こいつを守って女王へ復讐する。あいつを殺して負の連鎖を終わらせる。これ以上大事なものをあいつには奪わせない。それに見ろ、こいつの顔。こんな頼もしい顔しているやつをここへ置いていけるかよ。安心して。で、絶対に。何カッコつけてんだよ。気合い入れすぎて空回りするんじゃねえぞ。こいつの言う通りだな。俺たちの目的は国を元通りにすること、つまり女王を倒すことだ。そしてできることならこれ以上他の誰も傷つかないことだな。はい。あいつらも来たみたいだな。そろそろ出発だ。よう、ファーレン、いよいよだな。準備は万端か。こっちはいつでも大丈夫だよ。反乱軍の方も無事に整ったようだね。君はシャマードの元から離れるな。彼のそばなら僕らも安心していられる。だって姫君を守るのは専属の騎士の役目だろ。
なあ、シャマード。は？騎士ってなんだよ。ほら別にそんなんじゃねえよ。ただの鍛冶職人で。分かったから、ファーレンの言う通り、お前は俺のそばを離れないでくれ。とにかく無事でいること。戦闘の最中は出てくるんじゃねえぞ。ほんと頼むぞ。お前がもし怪我なんかしたら俺は。ああ、いや、すまない。君たちはいつの間にそんな、まるで夫婦みたいだったから。夫婦って、おいファーレン、お前何を。あのさ、これから決戦へ向かうわけだから、そこでのろけられるのはちょっと。どうかしたか。あ、どうした。ああ、もちろんだ。俺たちの幸せな未来のためにもな。帝国になったら一気に行くぞ。準備はいいか。絶対にやられたりすんなよ。行け。出てきた兵は俺たちで食い止める。早く城の中へ入れ。女王のところまで急ぐんだ。ああ、分かってる。ここはお前らに任せた。おい、大丈夫か。しっかりしろ。俺、シャマードさん。ああ、分かった。必ず後で来るから、そこで待っていてくれ。行くぞ。こうしてる間に女王に逃げられちゃ元も子もねえからな。おかしいな。トレゾア兵たちは皆外へ行っちまったのか。城の中を手薄にするなんて。ああ、その通りだ。でも油断するんじゃねえぞ。今だって一体どこから、ついに来たのか、ここまで。できればあんたには来てほしくなかったぜ。悪いんだが、俺はルビアンに城を守れと言われている。侵入者がいれば殺すようにと。だから俺はここであんたを殺さなきゃいけない。こいつには指一本触れさせねえ。お前がその物騒なもんを撃つって言うんなら、ここで俺と勝負しろ。俺は接近戦も得意なんだぜ。あんたなんて一瞬で。おい待て、あんた何を。
おい、やめろ、危ねえぞ。城を出て行った間に随分強くなったんだな、あんたは。ルビアンに閉じ込められて何もできなかったかわいそうな姫さんじゃなくなった。いいぜ、あんたの願いは分かった。ルビアンがいなくなるんじゃ俺もお役御免だからな。もう一度だけあんたを助けてやるよ。バカ、あんたたちこそさっさと行け。俺は新しい女王がやってくるまで城を守る義務があるんだよ。城のことはあいつに任せて行こうぜ。早く女王のところまで行かないと手遅れになっちまう。地図通りだとすればここに女王の部屋があるんだよな。シャマールさん、本当か、よくやった。それでファーレンたちは同盟の方。この人数で女王のところに乗り込むのか。しかし応援を待っていたら間に合わねえ。ここは俺たちだけで行くしかねえな。頼む、俺に行かせてくれ。仇を討たせてほしいんだ。あいつらの命を奪った女王を討たせてほしい。俺はな、女王だけは命に代えても倒さなきゃならないんだ。分かってる、ちゃんと無事に戻ってくるに決まってんだろ。この戦いが終わったら俺の気持ちを伝えてやるから安心しろ。シャマールさん、城の、お前らいいタイミングで。仲間たちの中に怪我人は？反乱軍ですが、ここから先は強敵ですね。一気に勝負を挑みましょう。ああ、俺たちが来たからには絶対に失敗はさせないぜ。シャマード、行こう。よし、これで最後だ。行くぞお前ら。ここですね、突撃しましょう。お前はトレゾアの、こいつに手は出させねえ。俺たちはここでお前の命を奪う。待て、お前がどう思っているのかは知らねえが、俺たちは皆お前に大切なものを奪われたんだ。一人の力でダメでも俺たちには仲間がいるんだよ。そうですとも、僕らが力を合わせればどんな強い人だって倒せます。させるかよ。遅い。確かに力は足んねえかもしれないけどな、俺の剣はそんじょそこらのものとは違うんだよ。もう一丁行くぜ。ってさせ、そうはさせない。取ればお前、俺が、貴様何を。悪いな、取れば行くぞ。ってした。これで俺たちの世界はみんな元通りになる。
平和を取り戻せるんだ。やりましたね。本当。シャマードや反乱軍のおかげで女王を倒せたんだ。これでようやく奪われた国が元通りになる。いや、俺の力なんて大したことはねえさ。みんなで力を合わせたおかげだろ。本当によかった。しかし民の力とはすごいものなのだな。僕は今まで気づきもしなかった。今後はもっと国中の声に耳を傾けなければならない。それに気づかせてくれたのは他でもない、シャマード、君だ。それ僕は君のような有能な男をずっと探していたんだ。国に戻ったら覚悟しておいてくれよ。そうですね、慣れた場所の方がゆっくり休めるでしょうし。お前はどうする？トレゾアの城に残るか、それとも。だったら帰るとするか、俺たちの場所へ。おお、後片付け任せっぱなしで悪かったな。まだ信じられねえんだ、今日のこと。女王を倒せてすごく嬉しいのに、何にも言葉にできないんだ。一体どうしてなんだろうな。いや、俺一人の力じゃねえよ。七人の同盟、反乱軍、それからお前のおかげだ。ああ、そうなのかな。お前がそう言ってくれるのならそうなんだろうな。何言ってやがる。嫌だ、思い出してなんかやらねえ。ずっと俺のそばにいてくれ。お前は絶対にどこにもやらない。なあ、お前覚えてくれているか。決戦の前に伝えることがあるって言ってたの。俺はお前が好きだよ。
決戦の前にさ、お前があんまりまっすぐに告白してくるもんだから返事が遅れちまった。でもな、俺たちはしばらくの間道が分かれちまう。お前は明日からトレゾアの女王だ。俺なんかじゃ声どころか顔も見えないようなところへ行っちまう。しょうがないやつだな。泣くなって。よしよし。いや、してねえよ。それに、まあちょっとぐらい距離が離れてたって、生きていたらどうにかなるだろう。死んじまったらそれでおしまいだから。でもな、生きていればまた会える。それまでずっとお前のことを好きでいるから安心してくれ。でもお前、他にいい人ができたらその時はちゃんと言ってくれな。そうじゃねえとジジイはいつまでもお前に片思いし続けちまって。いい子だ、そんな風に言ってくれて嬉しいぜ。なあ、悪い、このくらいでやめとかねえと止まんなくなる。他の男にも言ったことはあるのか？続きは部屋の中じゃないとな。お前、本当に綺麗だな。それに、すごく可愛い。いつまでブーブー言ってんだよ。これでもお前のこと、最初会った時から素敵なレディだと思ってたんだぜ。あ、なんだよその顔。今全然信用してませんって思ってただろう。マチルダが言ったのは20過ぎたくらいでな。まあ若くして死んじまったんだ。今のお前と歳もそんなに変わんねえだろ。いや、だからだな、お前のことを子供だっつってわざと遠ざけようとしてたのは俺自身のためだったんだよな。手出しちゃダメな相手だからってどれだけ気使っていたかわかるか？そんな風に誰かと比べようとするな。ここにいない人間と比べたってどうしようもないんだ。
俺が今一番守っていきたいと思うのはお前だよ。だがまあ、あいつらのことをすっかり忘れちまえるわけでもねえが、ありがとうな。ずっと俺のそばにいろって言っただろう。いいぜ、姫の仰せのままに。お前が眠るまでずっと聞かせてやるから。甘いな、お前の肌は砂糖菓子みてえだ。くすぐったかったか。ったく、あんまり可愛いこと言うなよ。止まらなくなっちまう。はい。シャマードさん、どうも。何言ってんだよお前ら。女王に勝てたのはな、みんなで力を合わせたからだよ。お前らのおかげだ。本当にありがとうな、シャマード。いいか、亡くなった家族や恋人はもう戻ってこねえ。だがこうして俺たちは女王を倒し、元通りの国を取り戻せることになった。一度落ちた国を盛り返すには時間もかかるだろうが、必ずなせる。皆元の生活に戻れるはずだ。お前ら皆若いし、将来だってある。シャマードさん、お前そこで余計なこと言うなって。白雪、え、はい。それじゃあ、ああ頼んだぞ。俺とこいつはこれから同盟の方に顔を出してくるから。あいつらは一生懸命やってくれたよ。お前もそう思うだろう。俺たちはさ、いや、そうじゃない。俺を幸せにしてくれたのがあいつらだ。それからお前がいてくれたおかげ。とりあえず。おーい、本当によかったな、無事に城を取り返せて。ちょっとル、あ、いや、そういうつもりじゃなくて、悪い。でも本当に嬉しいよ。おめでとうな。あんたならきっといい国を作れるはずだ。いや、城のことは反乱軍が考えて行動してくれたおかげだろ。今回のことで民衆の力ってやつがよく分かったんだ。って言っても俺だってもともと平民だったが、騎士という立場になってから随分おごっていたのかもしれない。とにかくシャマードはすごいよ。おっ、これから新しい国王のために立派に仕えてみせるよ。いや、そう言われてもだな、ファーレン。お前の気持ちは嬉しいが、俺にはちょっと。悪い話ではないだろう、シャマード。君はもともとプラチナムの人間だ。王家専属の鍛冶職人に。悪い、そういうのは無理だわ、俺。なぜだ。どうして受け入れてくれない。僕は君の力を認めている。城へ来てくれれば君が望むだけの報酬を与えるぞ。考えても見てくれよ。俺にはそんな大それたことできねえしな。シャマードは自分を低く評価しすぎている。
君ほど優秀な人材は手放したくないのだが。お待ちください、ファーレン様。少し静かにしてくれないか、ロレイユ。今僕は必死にシャマードをつなぎ止めようとしているところなんだ。さっきからなんだ、ロレイユ。僕の邪魔をするつもりなら。いいですか、ファーレン様。シャマードは嫌だと言っているのです。あなたにお仕えしている私ではそんなに頼りがいがありませんか。何を言っている。そういう意味ではない。いいか、ロレイユ、僕はこれからより良いプラチナムを作るためにさらに優秀な人材をだな。ファーレン様は私のことがいらないと、必要ないとおっしゃるのですか。僕はそんなこと言っていないだろう、ロレイユ。それからあまり大声を出すな。向こうで話し合おうな。騒がしくしてすまなかったね。また後で。やれやれ、プラチナムの面々は騒がしいね。せっかくの祝勝会なんだ、もっと楽しくやればいいのに。デューン様、失礼なことを言ってはいけませんよ。これからは大同士みんなで仲良くしていかなければなりません。世界も平和になっちゃったし、俺はまたつまらない王宮暮らしだよ。そうだ、これから冒険の旅にでも出ようかな。そのためには美しい姫君が必要だ。ねえ君、よければ俺と一緒に。あ、悪いんだがデュー、こいつはこれからトレゾアを良くしていかなきゃならねえんだ。振られちゃいましたね、デューン様。うるさいぞ、オムニア。さっき。おい、何言い出すんだよ、ジャンヌ。お前だ。パッとしねえおじさんで悪かったな。つーか、ジャンヌ、お前絶対酔ってるだろ。何よ、この子と一緒に暮らし始め。おい、ジャンヌ、頼むからそれ以上余計なことを言うなよ。あら、悪いかよ。ああ、そうだ、俺にはこいつがいないとどうにもならねえ。こいつにはこれから先トレゾアの未来がかかっているんだ。俺が邪魔するわけにはいかねえよ。俺は一旦プラチナムへ戻るつもりだぜ。以前やっていた店のこともあるし、しばらくは反乱軍だった連中の相談役もしなきゃいけねえからな。ちょっと待って。お前なら大丈夫だよな。一人でもちゃんとやっていけるだろう。もう。へえ。しかしちょっと疲れちまったな。いや、なんか気分が良くてな。勝利の美酒に酔うっていうか、あいつらと一緒に騒ぎたかったっていうか。ん？どうした？何かあったか？おい、どうしたんだよ。そんな顔すんなって。何かあるんだったら言ってみろ。ん？ああ、まあな。プラチナムへ戻るつもりだぜ。まあそうだろうな。新しい女王としてやらなきゃならないことはたくさんあるだろうし、忙しくなるんじゃないか。
待て待て、昨日言っただろ、俺は死ぬまでお前だけを愛してるって。それじゃ足りねえか。落ち着けって。まあ待て、何事にも順序と準備ってものがあるだろう。少し離れることになるが、ちゃんと会いに行くから待っててくれよ。俺はお前と身分違いの恋を始めるつもりだ。だから安心してくれ。っていうか、平民の俺なんかを恋人にしちまったら、お前の方が大変なんだからな。ありがとうな。お前がそう言ってくれるなら、俺も安心だ。お前は綺麗だな。俺にはもったいねえくらいだ。なんだ、もしかして誘ってんのか。あんまり可愛いことをしなさんな。お前が俺のことをどう思ってるのかは知らねえが、俺だって男だぞ。それでこんな風に可愛く誘っているのか。本当に参るな。可愛すぎてこっちがどうにかなりそうだ。お前のこともう泣かせたりしない。不安にはさせない。すっと守ってやるから、俺に全部見せてくれ。ここは子供そダメだと。ああしろ。あなたこら、美しい姫、姫さん、ええ、姫さん、姫さん、変わる、恋よ、これか。女王様、お疲れのところ申し訳ありませんが、こちらの書類の確認を。はい、承知いたしました。こちらの城の改修工事の進捗状況の報告は目を通していただけましたか。ええ、滞りありません。問題ありません。すでに資金の調達もできています。そちらの方も順調に。特産物を中心に他国への出荷が始まり、財政も潤い始めています。いいえ、前女王様の下で手ほどきを受けましたので。あなただって同じでしょう。どうしてだ。姫様、リンゴはう、ご心、おやさ、どうか。誰だ、あんたは。こんなところで何をしている。どうしてあんたがこんなところに。ここは女王様が来るような場所じゃねえだろうな。だよ、もしかして暗殺の依頼か。平和を唱える新しい女王様も結局邪魔者の命は奪いたくなるんだな。これはなんだ、どう見ても人殺しの道具だろう。だがあんた、本当に俺がこれを持っていくのか。はあ、あんた一体何を言って。どうしよう。なんだよ急に飛びついてきて。ああ、久しぶりだな。いや、ファルコって言ったっけ。あいつが俺の店に乗り込んできてよ、
クロスボウ突きつけて脅してきやがるんだ。はあ、結構強引だよなお前って。ま、俺の方もちょうど片付いたところだったんだ。プラチナムの仕事も一段落ついたしな。前に話していただろう、元反乱軍だった連中の手伝いをしたり町おこしに協力したりしてたんだが、そろそろ俺が手を貸さなくてもなんとかなりそうだし。で、だな、そろそろ引っ越そうかなと思ってたところだったんだ。女王様、私をこの城で取り立ててはもらえませんか。家事の腕とあなたを思う心だけは誰にも負けません。ああ、俺とお前は死ぬまで一緒だって言っただろう。ずっとこの日を待っていた。もう話したりしねえからな。お、ずいぶん遅かったじゃねえか。ひょっとしたら風呂の中で寝てるんじゃねえかって。ああ、いや、別に着替えるほどのことじゃねえけどさ。何なんだよその男を誘うようなスケスケなやつは。よ、あのな、お前だったら別にひらひらのお子様服でも十分なのに。で、俺を喜ばせてくれよって。どれだけ可愛いんだよどんな下着つけたって色気が足らねえのは変わんないな。ちょっと安心したぜ。そんな下着なくったって、もちろん豪華なドレスじゃなくてもお前は綺麗だよ。これ汚しちまう前に脱いとくか。は？なんだよ、せっかくいい雰囲気だっていうのに。は？忙しい女王様にそんな時間があるのかよ。それにプラチナムってファーレンに用事でもあるのか。ああ、あいつなら国王としてしっかり頑張っているみたいだぞ。どこかの国の有能な女王様には負けないようにってな。いや、ダメなわけないだろう。わかったよ。そのありがとうな。じゃあ今度俺と一緒に行こうぜ。ここに並んでいるのはほとんどがあの時の戦闘で亡くなった人間の墓だ。結構な数だろう。ここだ、俺の妻だった人と一人娘が眠っている。なあ、絶対にこいつを守っていくから、お前らも俺たちを見守ってくれるよな。お前、一体どうしたんだ？そりゃ、サンキューな。ありがとう。俺もお前を守るよ。お前を一生幸せにするから。女王様、女王様、旦那様、あの方は王族。女王様と、あれでいて。あご友人さ。女王陛下、実は何でもよろ。私は私
おう、あんた今日は大丈夫なのか。ああ、その俺は城の外で見張りをしておくから、式典の間も安心してくれ。俺はそういう柄じゃねえって、あんたも知っているだろう。おい、今帰ってきたぞ。あは、帰ってくるのが遅くなって悪かったな。いい材料見つけんのに時間がかかっちまってよ。ごめんな。どうだったお前の方は、何かあったか。悪い。いや、別に俺だって遊びに行ってたわけじゃねえんだぜ。ああ、今日は式典と舞踏会があるんだったか。同盟の連中も来るんだよな。楽しみだ。おお、そうなのか。って、お前さ、なんかさ、すげえ綺麗だとは思うんだが、それっていつものドレスとデザイン違わないか。さっきの話、お前本当なのか。なんでそれをすぐ俺に知らせてくれなかったんだよ。話を聞いてたらもっと早く帰ってきたのに。ダメだ、今日の舞踏会には参加させない。式典は無理をしなければかろうじて参加して。いいか、お前は俺の大切な人なんだ。それでお前の体はもう一人のものじゃねえ。出歩くなとは言わないが、武道会だけはやめてくれねえか。あんな場所、空気も悪いし危険が多いからな。ジャヌたちだったら後で部屋に呼んでやるから。武道会なんて後からいくらでもできるんだ。だからな、分かったか。いい子だ。なあ、触ってもいいか。お前は俺にいろんなもんをくれるんだな。ああ、絶対に離さない。お前とこの命をずっと守っていく。